パレードのガチ引きます。はい、はい、絶対スカウトです、引っ張ってよいしょっと、絶対スカウト出て、魔王来い、あ、これなんか、お、おい、おい、やべ、来たー、デストムーだ、すごい強い、今出たやつよ、ガキショットやつやない、あ、違うわ、誰のショットだっけ、スタイクショットやこの前、うん、ショットや、ヒカキンだったよ、違う違う、出たやつ、あら、あら、うん、あ、違う、お母さんが好きなの人ね、うん、そうやろ、へぇ、ラファエルさんもガキショットやない、違う、まあ、で全部かぶっとって、で課金しますよ、課金しよったらめっちゃ、え、やばい、やばい、来た来た、もう一回来た、え、嘘やったやばい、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 スマートブツーシモンスだ、シモンスだ、嘘、嘘、わっわー、信じられん、強いよね、めっちゃ強い、ボスでも強い、デモンキングか、かわいい、あ、終わった、やべえ、魔王2体出た、これをこれが中圧も中、はい、はい、今そらくんが引き当てたガチャで引き当てたものです、なんてやつですか、大魔王デスタムーアです、男の子だ、すごい、うん、めっちゃ強い、ちょっと待って、めっちゃ強い、うん、レベル15で輝く息、35で鉄く波動、55でザオラル、90で握りつぶす、これは新モンスター、うん、今日で新しく出たオルゴデミーラです、すごい、うん、これも違う、あ、本当だ、レベル25で凍てつく波動、レベル40でメラゾーマ、レベル60でバギムチョ、レベル90でデビルズソウル、何それデビルズソウルって、あー、でもね、超級行った方がいいんやか、まあいいか、またもうちょっと、そのような方が見つかった場合、行政はどのように対応すればいいのか調べています。ルールでは、西六さんからもありましたが、我々は普通生活しているとから、学級と一緒にしているところを可視化したら、どうすればいいのか、もう好きなことです。そうですね。それから、自分の指定があるのは、病院に行ったら適切な治療を行う、そういうことも警察に連絡、警察に通報した場合は病院にかかりなくなるという連携が取れた、また警察としては全部の警察と情報を取り付けますので、家でも致命的な反応を出さないというか、そういうふうに言うことです、もし上級で、そうよ、上級で、うーん、上級のコンプリンが見える、すごい、どこ行くわ、やれ、待てよ、これ、どういう配信出た、待て待て待て、最後にめっちゃどうした、よし、相手使わない、来い、来い、まあダメですよね、仕事しなければならないし、結婚するためには戸籍が必要なんです。そうなってくるというのは、家庭裁判所と地方自治体で住民票を作るか、そういうところに関係があります。